おはようございます。簡単マイコン教室、おっちゃん先生の土井です。今日は理科の先生とか技術の先生に向けて、初めてのマイクロビットをお届けしたいと思います。技術の先生とか理科の先生は割とこう専門家的に現場では見られてて、コンピューターの情報教育なんかは最前線をされているのではないかと思います。で、私のページでは、明るさセンサーですね。センサーっていう切り口でちゃんとこう授業ができるのっていうのは、小学校の 4,5 年生あるいは中学校の技術の時間かなと思うので、今日はそこを対象にお話ししたいと思います。で、結構明るさセンサーで撮っている過去動画もあるので、私の、このトップページの検索で明るさってやってもらうと、いろいろ結構明るさ撮ってますよね、昔から。そのあたりを見ていただければいいんですが、どれを見ればっていうのがないので、今回はちょっとそれをやっていきたいと思います。まず初めてなので、microbit.org と入れていただいてホームページに行ってください。で、英語のページだと思うので、今日は英語のまま説明しようと思います。で、このランゲージの中から日本語を選んでもらって日本語のページに行ってください。少し遅いのかな。日本語のページ、日本語のページ、お、これが日本語のページに来てるんですね。で、これで、どう日本語になってるような気がしますね。すみません、もう一回日本語を選びます。これですね、日本語のページに来て、で、ここで、始めようとかあるんですけど、プログラムをしたいので、プログラムをしようで、このオレンジのプログラムをしようを押してください。すると、こういう画面に出てきます。で、本当に初めて来られた方は、ここが何もなくて、初めての男、初めてみたいなのを作ってますが、ここで名前を入れて、今日は理科の先生としましょうか。理科の先生バージョンで作ってみたいと思います。で、明るさセンサーを使おうということで、いきなりマイクロビットを使うので、明るさセンサーっていうのは、面食らうてしまわれるかもしれませんが、実はこれが実物と同じシミュレーターっていうのが動いててですね、この今赤く光っているこの画面、ここに文字を出したりキャラクターを出したりとかね、アイコンを出したりできるんですが、今ちょうどこれ明るさセンサー入ってるんですかね、この画面がですね、本当は光る部分なんですけど、実はここで光の量を測るセンサーになっているというマイクロビット優れものです。この機能を使って、光の量を測ります。で、どうするかっていうとですね、測った量をまず画面に出したいので、この棒グラフで表示するっていうのを置いてもらって、で、明るさ自体はこのセンサーは入力っていうところにあるので、ここのこの明るさというのをですね、ここの値っていうところに入れてください。これでプログラム出来上がりです。で、この明るさを入れるとですね、ここにシミュレーターのここが、太陽のイメージで明るさで、こうやって明るくなったり暗くなったりっていうのをシミュレーションで動かすことができます。で、最大値が255なので、ここを255と半角で入れてください。今全角で入れてるので赤くなっちゃいますね。半角で入れてください。これで出来上がりです。これで、このシミュレーターっていう画面ですが、これでこう明るくなったり暗くなったりっていうのを表現できます。これでプログラムが出来上がりでですね、あとはこのマイクロビットをですね、こう、プチッとつないでもらって、こうオレンジ色のランプがつくと思うんですけども、この状態にしていただければ OK です。で、この状態にしてですね、先ほどの画面に戻りたいと思います。はい、これでつないでみます。つなぎました。はい、
で、つなぐとですね、実はここのアイコンが変わります。で、それと、このコンソールで表示というデバイスというのが出てきます。これまだこのプログラム作ってつないだだけですけども、こういうふうな状態になって、このデバイスっていうのを光らす、クリックすると、実はこれプログラム書いてないんですけど、ちゃんと明るさに合わせてですね、動いてる状態になります。なりますというか、グラフが出てくるだけで、ちゃんとは動いてないですね。データがえらくまだ、乱れている。ちょっとすいません。勇み足でした。戻って、プログラムを書き込みます。で、実際このプログラムを書き込むとですね、実はこの明るさセンサーで取った値をですね、この USB ケーブルを使ってデータを取ってですね、このマイクロビットのプログラムをしているコンピューターで様子を見ることができます。この USB ケーブル、電源を送ってるだけじゃなくて、ちゃんとこの今どういう計算をしているかっていうのを通信する機能を持っておりますね。実は今のプログラムでその機能が動いています。プログラムの書き方がすごく時間がかかっているのでまだ書いてるみたいですね。そんな非常に長くかかるときがたまにあるんですよね。今もその状態かと思うので一旦ちょっと画像を止め録画を止めて、書き終わるのを待ちたいと思います。はい、何度かやって書き換えができました。一度うまく終わるとですね、このように簡単に完了しますと出てきて、で、この画面上ですね、この画面上は今、この光の量を表す棒グラフが出ているという状態です。で、このデバイスを見てもらうと、今これでちゃんと動いてるんですね。明るくどんどんこう、ちょっと正面に近づけてるんですが、明るくなったり暗くなったり、真っ暗にしたりということで、このような動きをします。もう今日もこれでだいぶ長くなっちゃいましたね。今日もこれで長くなったので、まだこの先話し出すとまた長くなるので、一旦ここで切ろうと思います。今これプログラムコンの値で、明るくしていくとこの棒グラフが高く出てるんですけども、わかりますかね？っていうふうに、まあ理科の実験ということで、明るさを測るというのをテーマに、まあ初めて理科の先生に、まあ、この動画を見てもらってますが、まあ、今のようなブロックでですね、簡単にこのセンサー、明るさ を測って、数値に変えるという、そういうセンサーの機能を勉強することができるかと思います。でこの機能、もう少し先があるので、明日後半戦ということで、続きをお話ししたいと思います。今日はとりあえずマイクロビットでプログラムを書いて、これをつないで書き込めば、パソコンの画面で波形として測った光の量が見れるというところまでやりました。はい、このチャンネルではこの小型のマイクマイクロビットの説明を毎朝朝6時にアップロードしています。もしよかったらですね、チャンネル登録していただいて、朝の時間お付き合いいただければと思います。今日もご清聴ありがとうございました。